こんにちは。こんにちは。皆様に大事なお知らせがあります。昨年末に私の師匠であります、2代目東純園主の浜野博美が、亡くなりました。そのお別れ会が3月3日に行われたんですけども、改めてそのお別れ会の中で3代目園主として私広田寛太が東純園主として就任させていただくことになりました。初代と先代、両方とも、私の遠縁にあたりますけども、その中でこの東純園を通して盆栽に出会えて、改めてこの東純園の大きな看板を背負うということで非常にプレッシャーだとか、重責を感じておりますが、大宮盆栽村を起点に東純園をさらに発展させ、偉大なる先輩方がたくさんいますけども、そういう方々たちに敬意を持ちながら新たな盆栽も提案していきたいなというふうに思っております。この大宮盆栽村で東純園を行うっていうことがやっぱり我々にとっては大事な財産になりますので、ここでしっかりと基盤を築いてさらに発展させていくことをお約束します。はい、ということで、大事なお知らせだったんですけども、はい。今日はですね、私が園主になって初めて、競りに行ってきたんですけど、その時にいろいろと木も買ったりとか売ったりとかっていうような、そういう日がありまして、でその中で近くのよくしていただいている盆栽園さんに、初めて伺った時に、ちょっと一目惚れをした木がありまして、でそれをちょっとどうしてもということで安くしていただいて、買ってきたんですけども、はい。その木をちょっと3代目就任とか、新たにここを木にステップアップということで、新生東純園の、シンボルツリーというか、看板木にできるような木にしていきたいなという木をちょっと今日は針金をかけていきたいなというふうに思ってます。はい。はい。この黒松になるんですけど、お文人ですね。赤松みたいな黒松ですそうですね。ね。この細さでこの皮がもうバリバリきた古さが出てるような文人なんですけど、落ちも良くて、高さもありますけども、このなんでしょうね、どうしてこうなるのみたいな面白さがあるような気がしていて、もうちょっと一目見た時にちょっとどうしてもこれが欲しいっていうことで、競りでもお金が入ったので、はい。ちょっとどうしてもっていうことでお安くしていただいて買わせていただきました。一目見たら忘れないような樹形ですよね。この大きさとこのあんまり黒でこんなの見たことないかもね。ないですよね。黒だとどっちかというとどっしりとして力強くてっていうような木が多いと思うんですけど、その中でどうしてこんな細く育ったんだろうっていう、しかも傷もね全然ないですし、やっぱりどうしても欲しいっていうことで、同じことずっと言ってるよ。どうしても欲しかったんです、それで買って、で買いました、はい。で看板木にするんでしょ。看板にしたいというふうに思いますので、早速もう聞いてるんですよそれ。はい。早速やってみましょう。やっていきたいと思います。お願いします。お願いします。でかいね。何センチあるんだろね。う。145とか150ぐらいあるかもしれないですね。140ぐらい？大学と同じぐらいか。あれ、大学君のがちっちゃいかもしれない。逆に。はい。ということで、ちょっと作業をするのに高さが高さが低くしたいので、ちょっと地べたに置いてやります。でちょっと特徴を見ていくと、まずこうスラーっと伸びた幹と、あとはキュキュッと曲がったこの幹ですよね。ここの樹幹部にあたる。でそこからこうぐーっと落ち枝がもう綺麗に落ちていて、それで頭を形成しているというところで、もうこんなにバランスのいい木はないような気がしていますね。そうですね。
まあ、足元もねしっかり粘りもありますし、ただちょっと今鉢が深いので、できればちょっと時期見て薄い鉢にできたらなとは思ってるんですけど、はい、今日は針金掛けをまず行いたいと思います。で早速やっていきます。お願いします。はい、それは何のために？先ほどから言ってるようにその皮のバリバリ感がいい木なので、ちょっと針金をかける場所に水を湿らせて皮が取れにくくしています。濡らすと皮が取れにくくなる。そうですね、剥がれにくくなりますね。なるべくこういう主幹部というかにはあんまりかけないように、なるべく皮を維持できるようにかけようと思ってます。針金をね、はい、水かと思った。針金。針金かけなくても結構綺麗に見えるんですけど、はい、どういう変化をするんでしょうか？そうですね、まず棚をしっかり綺麗にぴっちり揃えたいなっていうところ、全部今上を向いてるので、はい、しっかり新たに棚を作るためにピタッと、したいなと思ってます。でそうすると春から、芽が起きてくるので、上を向いた木になりますので、今の段階ではピタッとしたいと思ってます。でピタッとしたいそれしか言いようが。ピタッとしたいって何？だって動かすわけじゃないですか、こうやって、はい、こう動かすとかじゃないんだ。ピタッとするっていうのはこれをね、はい、ピタッとしたいんです。こうやってなんかきっちり、そのだからちょっとの変化だけど大事よみたいな話。今これ上向いちゃってんじゃん。はい、でこれがそのまま針金かけずに成長してるともうここからこうなっちゃうんですよ。はい、だからまずこれをこうして、でこれで伸ばす。なるほど。これを通称ピタッとする。なるほど。さすが3代目。大丈夫か。大丈夫3代目。今何歳でしたっけ？26歳です。26歳。26歳で東樹園園主だもんね。もうこの間の会なんて手はなってる。もうこの間の別れ会にやりましたね。相当緊張しましたけど。だって木村先生もいれば、新次さん市長とか、まあ東樹園にゆかりのある方々がたくさん来てましたね。そうですね。しかもやっぱりね、自分が就業したところの本家ですからね。自分が就業したところの自分が就業したその先生方から見ればってことですね。そこで皆さんの前で俺が3代目だみたいなことですよね、簡単に言えば。っていう感じで監督が喋ってる時、私は緊張してますよ。なんかドキドキしてながら見てた。大丈夫でした？まあいや結構頑張ったなって感じ。そうですか。もうちょっとコンパクトに話まとめられるとよかったかなとかも最後は思ったけど、あれだって台本とかじゃないもんね。最後は読んでないもんね。だけどまあ気持ちは伝わりましたよ。本当ですか？だいぶね、雪の中、そうね、大雪でした。皆さん来ていただいてありがたかったなと思いますけど、結構なんでしょう、想像より多い方が来ていただいて、っていう緊張感がずっとありましたね。もうでも2ヶ月ぐらいやってるわけでしょ。園のちゃんとでも、園の運営はやってるけど、ちゃんと登記したのが最近か。そうですね。どうですか、3代目になってみて。やっぱり結構厳しいですね。結構厳しい。でも継ぐからさ、他の人から見たら結構恵まれてるようにも見えんじゃない？東樹園っていう看板があって、普通の一般の方からするとそうなんでしょうけど、やっぱり課題が現状山ほどあって、ちょっと正直ここでできるかも分かんないぐらいな状況なので、具体的にだからここの維持
そうですね。できれば改装もね、ちょっと建物もそうですね。古いんでしなきゃいけないとか、まず土地ですね。土地問題もありますね、はい、そこが一番ですかね。それがやっぱりちょっと目処立たないと、この1年は本当の多分人生最大の頑張り時になるかもしれないですね。そうですね。またなんか言ってるな気になるぐらい喋るな。あいついつも泣いてるね。喧嘩してる子だよね。浜野会長が亡くなられてから3ヶ月ぐらい経ちますけど、はい、まあなんか最後の方ね、結構ずっと入院してたじゃないですか。そうですね。作品展の動画でちらっと、車椅子姿の旦那を見て、あれ浜野さんどうしちゃったのっていう、ね、お言葉いただいたことが結構あったんですけど、はい、もうあの時は長期入院から一時退院をした次の日だったんですよ、あそこまでにどうにか間に合わせたいっていうので、お医者さんといろいろお話ししてで頑張ってもらって、で旦那も頑張って、で作品展に来れたんですけど、それがあれ11月16、17、18とかですもんね。なのでそれから本当に20日ぐらい亡くなっちゃったんですけど、あれ見せられてよかったなとは思いましたし、そうですね、喜んでたもんね。そう、2ヶ月間病院にね缶詰だったので、最後まで若い人間だったので、施設にね入った時も本当に寂しそうな顔してたんですよ、今までの生活とねちょっと違う生活になるっていうのを、思ってたでしょうから、その中でその施設の皆さんと来てくれたんですけど、なんかそれを機に本人としてもなんかその施設で溶け込めたみたいな感じは言ってましたね。本当に短い間だったんですけど、みんなでいいのを見れたっていうふうに喜んでましたね。ちょっと暑いんで脱ぎます、はい。でもあれだね、なんか個人的にはもうちょっとなんかできることなかったかなって思ってはいる、なんか最後の方はあんま何もできなかったから、本人もねスパッとした性格でもあるので、お見舞いとかもでしょ。そう、来なくていいよっていうのにね、そうね言ってたんですけど、ちょうど行こうと思ってた前日ぐらいにそうですよね、亡くなったんだよね、めちゃくちゃ電話鳴る。はい、もしもし。ちょっとさっきから電話が鳴りまくって話が途切れちゃってるんで変な感じになってるかもしれませんが、多分私とカンタ君は大恩人でしょう。っていうか僕はね首相だし、だって盆栽やってなかったらね、カンタ君どんな未来を送ってたか気になりますけど、前も話したかもしれないですよね、こういうような話、高校を辞めてチャランポランをしている時にきっかけがあって、それで当時に来たんですけど、盆栽をやってなかったら何してた？分かんないですね。よかったね、盆栽の才能がたまたまあったみたいな形だもんね。才能があったか分かんないですけど、でも楽しい仕事には巡り合えたなと思ってますね。私もだって浜野会長が受け入れてくれなかったら YouTube やってない可能性あるもんね。変な話 YouTube もそうだしフェスもそうだし、結局はゴーサインって旦那だったじゃないですか。そうですね。それはもちろんなんですけど、そこでゴーサインが出てなかったらこうはなってないし、やっぱありがたいですよね。そういうとこは、本人自体も業界ではそういう立ち回りの人間だったので、
新しいことをどんどんやっていくっていうようなタイプだったので、それによってね嫌われたりとか、まあ変な話、この盆栽教室も一応先代の頃からの話なんですけど、発起人は旦那なんですよ。あ、そうなんだ。そうなんですよ。だからもう30いくつぐらいの時からずっと言ってたらしいんですけど、日本初の盆栽教室でしょ。そう、結局盆栽教室っていうのって概念がそもそもない中で、どうしてもね知りたいって人もいる中で、僕らの生き延びる技術じゃないですか、そういうのを外に公開するなんて、ということで、はい、もしもし。皆さんが思うそうな質問をしていきたいんですけど、はい、浜野会長との関係はどんな感じだったんですか？私のおばあちゃんと、いとこっていうだいぶ遠いんですけども、まあもうちょっと深掘りすると、初代の元助さんと私のひいおばあちゃんが兄弟。まあまだね。そうそうそう。でその元助さんっていう初代に、まあ、木村さんとか、ね、新次さんとか、新次さんが最後の弟子なんですけど、元助さんの。でも浜野会長と結構深いよね、新次さん。まあそうですね、もうずっとその当時にはね旦那もいたし、まあ本当の師匠っていう感じではもちろん先代なんだけど、先代という元助さんなんだけど、まあ本当に若旦那っていう感じですよね。ね、なんかよくカンちゃんのことしんちゃんって呼んでたじゃない、ぐらいの関係性で、でお別れ会でも新次さんも思い出を語るときにちょっと涙したりとか、なんかすごいやっぱり深い関係性だったんだなと思って。まあみんな深いですよ、新次さん以外もみんな、浜野会長と、どっちかっていうとなんだろうな、兄貴肌なので、旦那の場合は。だからそういう面では、一緒に他の縁だとありえないと思いますけど、夜弟子とみんなでパチンコ行ったりとか遊びに行ったりとか、夜の南京へ、なんだろう、普通のね修行とはまたちょっと違うような関係を作ってたんじゃないかなと思いますよね。すごいなと思ったのは、木村先生が東京に来た時とかに、浜野会長に木村先生が傘をこう差すじゃないですか。あれすごいなと思って、なんか、いやまあでもそれはなんかあれなんじゃない、まあ、年齢とか、いや、そこまでのことなのか、単純に木村さんの気遣いなのか。気遣いなのか、あれは気遣いじゃないかな。どうだろう。なんかおーってなんか思いました。見たことないでしょ、だって。まあ逆はあるけどさ、多分それをさせてしまった僕っていうそうね急いで走って追いかけてたもんね。やばいと思う。やばいと思うよね。じゃあ東樹園3代目になって、目標とか理想とか、そういうものあります？まず根本として、ここで永代的にやりたいと。この場所で続けたい。それにはまあ課題が山盛りにあって、山盛りにあるね。でそれを解決していかないといけないんですけども、今何個ぐらい解決したんですか？何割ぐらい？3、4割ぐらいじゃない。まだ半分以上残ってると。残ってますね。そうね。で、ただ他の選択肢っていろいろあると思うんですよ。場所を郊外に移して、で教室もね拡大してとかっていうのもあるんですけど、やっぱりここじゃないと意味はないと僕は思ってるので、最悪小さくなってもここでやっていくっていうのが、僕の思いですね。でこんだけの場所で新しく建てることができないわけですから。無理だろうね。盆栽町ですから。盆栽やるんだったら盆栽町が一番いいに決まってるですから。
どうにかしたいですけどね。まあもしかしたら皆さんにご協力を仰ぐ時があるかもね。ね、なんだろう、応援っていう形で応援、クラファンじゃないけど、そういうことがあるかもね。ちょっと現実問題として非常に厳しいっていうのがそうですねありますので、盆栽師にねスポンサーがついたりとかすればいいね。今後なんか良くなる部分とかはあるんですか？まずはですね、ちょっと新しい事業をやってみようかなっていうのはありまして、それを元にいろいろと拡充できるところ、例えば教室だとかもしていきたいなとは思ってるんですけど、結構なんでしょう、大きいことからちっちゃいことからいろいろと、よくできるところはよくしてって、で新しく始めるところは新しく始めてっていうような感じで、僕の代だからできることをちょっとやってみようかなと思ってます。結構偉大なる先輩方がいらっしゃるので、はい、そこは皆さんには敬意を払いつつ、それでもここでやっていくためにはそういうのが必要なので、新しいことですね。例えば視聴者さんたちが変わることはあるんですか？撮影スペース作ってくれるとか。もうそれは雑音が結構入るってご指摘して言われますよ。じゃあ、はい、これからやりたいこととかありますか？やりたいことっていうよりか、この間も国軍の時にいろんな各国団体さんとかが遊びに来てくれて、で盆栽球見てるよって言ってくださって、YouTube を通してそういう輪が広がってるのがすごい嬉しかったので、海外に行って例えばこういう技術指導だったりとか、そういう交流ができたら嬉しいなと思ってますね。この間シャツっていうかジャケットみたいの波のやつくださった方と今やり取りもさせてもらってるんですけど、結構教えに行くんだに行けたらねっていうような話で話してますので、そういうのが、あの方イタリアですけど、スペインとかフランスとかアメリカとかそういうところに行けたらいいなと思ってるので。じゃあ平松さんとか行ってるじゃない、いろいろ、ああいう感じのこと？もやりたいですよね、やっぱり。簡単に言えばオファーくださいってこと？そうですねお待ちしております。はい。盆栽園とか見てみたいね、海外の。そうですね。どんな感じなのかね。意外とすごい木あったりとかするのかな、やっぱ。あるんじゃないですかね。その土地の木の盆栽が見たいね。みんな日本の木をさ求めるけど、多分いろんな国の木がねあるはずだからね。で僕だったらどう作れるかなとか、考えてみたいですね。完成しました。黒松文神器の針金掛けということで、私が一目惚れした木をちょっと針金掛けをしてみたんですけど、ポイントとしましてはこの落ち枝っていうのをより見せてあげたかったのと、あとはちょっと外に出てた枝を内側に入れてあげて、隙間を埋めてあげた感じですかね。ここに関してもちょっと見せたいので開けて入ります。はい、じゃあ2000の開始。っていう感じですね。一目惚れをした木ということで、これが東樹園の新たな看板木になることを期待して、ちょっと正直、趣味の木なので、売れなくてもいいかなと思ってるぐらいなので。売れてもいいの？
まあ残したいです。置いといてくれる、だから預かりでもいい人、預かりでそれでもっていう方だったら、うんまあおりしたいなと思いますけど、まあこの木もいいけど、まあ今回は3代目になりましたよっていうそうですね。報告動画メインですね。はい。まあ、正直言っていつかはと思っておりましたけども、こんなに早くなるとは思ってませんでしたし、はい、あとはまあ皆さんね、先輩方の歴史とか栄光とかに、まあ、泥を塗らないようにまあね、私がしっかりと、発展させて、東樹園を引き継いでより発展させていければなと思っておりますので、今後とも東樹園でお世話になってます盆栽 Q さん、はい、今後とも応援よろしくお願いいたします。ともども、はい、お願いいたします。この若き園主を、はい、応援したいと思う方は高評価とチャンネル登録お願いいたします。お願いします。はい、Please subscribe and thumbs up. Thank you. バイバイ。ありがとうございました。ありがとうございました。よろしくお願いします。お願いします。おまけ、はい、土払いをね、うん、行ってきたんですよね。はい、その木が大量に今当時にあります。はい。まあ、どんぐらいあるかはわかんないです。もしかしたら全部開けちゃうかもしれない。開けちゃうかもしれない。中品と大品ですかね、これ。そうですね。来てください、これ。群馬の方だったんですけどね、昔五葉松を1体、袋ですね、1体五葉松の種を1体買ってきて、それをもう植えてって、そこから40年ぐらいって言ってましたね。だから未生40年。全部未生です。接ぎ木は一切ない。その1体分の種を一気に巻いたってこと？はい、そうですね。一気に巻いてちゃんと軸切りしたって言ってました、奥さん。一緒にやったんですって言ってましたね。すごいです。じゃあこんだけもう高松かっていうぐらい、こう来たらこう見ても木梨の風景。木梨の風景見たことないですけどそんな感じなので、はい、まあこの動画が出るのがいつだろうな、来週には出てるかな、再来週かな、まああればそのぐらいにあれば、はい、思いますし、こういう引き取りって結構増えてくると思うんですけど、もしあれば一回ご連絡いただければ、はい、当然さんに盆栽 Q に連絡してこないでください。はい、はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、ということで、はい、ありがとうございました。はい。